上一期友達とホールエリしてた。なんでかいつでだか気になって、それ以外とが歌ないと気にしたたんだよ。ことならもう切り替えるだろう。でもこいつ、なぜか眠り続ける。森はトントンで変わったのに、口はひたすら同じリーチ見てる。表情も完全に険しいし、明らかにきつそうなのにやめない。そうしたらさ、まさかのレンチョン入っちゃって。しかも、ちょっとしたプラスになっちゃったんだよね。レンに考えたら、これってめちゃくちゃいい香りじゃない。でも結果的にうまくいっちゃったから、余計に混乱してるわ。友達も、何それって分かれてるし、本人も何が起きたのか分かっててない感じ。朝からこんな展開になるとは思ってた的自己。阿里听我听到的成